このボタンを押したらどこに移動するのか、試しにプレビューで見ていただいてもいいかなと思います。将来はそのゲームが好きだから、ゲームに何か関わる仕事とかしたいなって思っていて、今回このアプリの作る側に立ってみるイベントに参加したんですけど、アプリ作るの面白かったから、また今度アプリ作ったりしてみたいなと思いました。どういうふうにやったら、例えば色の合わせ方とかボタンの形状とか、そういう点を工夫しながらやっていきました。将来ですね、自分で面白いアプリとか開発できたらいいなと思います。 IT のことですから、どうしてもですねプログラミングというところを子どもたちに力をつけてもらいたい、そしてその力でですね彼らが社会を良くしていくということをですね狙っています。東京都でですね学んだ子どもたちがですねスタートアップのような企業を作り上げていって、そしてですねいつの日か世界を変えていく、そんな風になってくれると嬉しいなと思っています。